よらな皆さん、ようたです。あいこです。やらな。よらな皆さん、いかがお過ごしでしょうか。4月28日火曜日夜9時、タヒチからパペーテからお送りいたします。よろしくおよろし願いしくお願いしま。ますす。はい、今日はお伝えしたいことがいっぱいありますね。ね。そうですね。ロックダウン最終日です。最終日39日間。 39日間。長かったね。長かった。本当に。ねえ。この、生配信もタイトルがついにロックダウン30何日目ってタイトルが外れますね。ね。いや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 、長かった長かった。かなり長かったね。まあ、段階的にね、一気にじゃなくてね。少しずつ、またぶり返したら、またロックダウンに戻ったりっていうことも可能性があるんでね。まあ、そうならないようにね、気をつけましょう。ということで、今日このマスクはめてお伝えしているのは、明日から、許可証も何もいらず、夜以外はね。夜以外は、普通に街に出歩けるようになりました。で、もう一応これはね、マスクはしましょうねっていう、お達しなんでね、これからついにこの持ってたマスクが活躍しそうだなと。家ではあんまはめないからね。家だとね、そうだね。暑いんでね、タヒチ。ね。確かに。外暑いだろうね、これ、街中歩いたらね。暑いよ。みんな大変だよね、暑い中ね。これ買い物でこれで行くと、メガネが曇るもん。そう、俺も曇る。今も曇ってた。本当？そう、だから買い物するとき結構ね、大変なんだけど、でも、ね、目からこう入ってきてそうね、これもね、予防策になるらしいからさ。そう、もうメガネして、もうこういう状態でね、外に出てるからね。よし、お伝えしよう。昨日からの流れで言うと、昨日飛行機飛んだ、フランスへ行った飛行機の話したっけ？その前か。話してたね。まあその流れで言うと、海外とつながってる便も、全くないのかなってね、ちょっと思ってたんだけど、フランスに行く便が、まあ週1ぐらいで、まあ、ちょっとこれ特例便だと思うんだけど、誰もが乗れるってわけじゃなくて、本当にフランス本国に帰りたい人とか、返さないといけない人とか、あと、まあ、フランスにいるね、タヒチ人の戻ってきたい人っていう理由がないと乗れない。学生さんとか、ちょっとそういう特別な人を運ぶ便っていうか、まあ、1週間に1便ね、あるんですね。片道で帰るっていう飛行機のね。そう、その人だ。昨日僕も、ツーリストに会って、話聞いたら、今日、空港に行きたいって言うんでね、まあ、僕は送迎会社やってるんですけど、空港に行きたいって言われて、空港って飛行機飛んでないと思うんですけどって言ったら、いや、今夜あるんだよって言われて、よくよく調べたら確かにあった。ね、グアデルプ経由でね。グアデルプ、フランス領の島、カリブ海の島経由でね。で、昨日確かに夜飛んでたね。11時ぐらいで、うわーって。それがまた戻ってくるんですけど。それだけ定期的に一応、週1っていう感覚で、あるらしい。しばらくこの状態。ぐらいだよね、今飛んでるの。そうだね。まだ他の便はまだまだです。さあ、続き、それから、エアフランス。ついに発表があって、5月末までの運休だったけど、ついに6月末まで運休になっちゃった。うわー、1ヶ月伸びちゃった。ね。これはオフィシャルで。オフィシャルだ。決定しちゃったから。これ痛いですね、我々ここ2人ね。痛い。やっぱツーリストメインの業態だったんで、2人とも。非常に痛いですね。痛いですね。まあ考えないとね、これね。これまでそれでやってこれたんだけど、もうこれ今もう世界中の人が直面している問題で、さあ、これからもこのまま行くのかと。それとも、他のね、そうだね、他のエアラインもね、それに合わせて来たらちょっとね、本当に厳しいけど、そうかなる可能性があるかもしれないね。まあね、そう、元通りにはならないと
多くの人が予想してるんで、うん。頑張りましょそうだね。はいはい。う。それから、もう、あとはそうだね。今日また副大統領とかね、うん観光大臣とか、労務大臣、いろんな昨日のね、うん警察のトップフランスの、うんあと大統領の、うん話とは違う、うんもうちょっと細かいね、うん経済についてのうん話が、うんまた同じぐらいの時間ね、昨日、一そうだね昨日とあったかな。うんうんで、副大統領が主になって、うんいろいろ話をしてて、んこれからお店をね、明日から開けるお店がうん明日ないし、今週はメーデーうんがあって、金曜日が祭日になるから、うん月曜日からとかね、うん開けるお店っていうのが増えてくる。やっとだね。そう。なんだけど、強制ではないので、できる人がやりましょうっていう。ただやるからには、こういう、マスク、必ず着用。ちょっとね、ソーシャルディスタンスを保って、手はよく洗うようにとか、カードを切るマシン。私もスーパー行ったら、前からそうだったけど、ラップぐるぐる巻きにして押すみたいな。私はその上からさらにビニール袋でこうやって押してたけど、そういうことを気にしながら。レストランも半分だけ、稼働は半分だけ、50% だけなんで、テーブルが引かれたりとかするのかな。そういうことね。お客さん、スタッフさんが密集しないように、10席ある店だったら5席でって、もうそれで満席ねっていうことでね、それをルール守りましょう。自主的にね、だよね。みんな。そうね。で、我々の好きなレストランも、もう間もなくね、開くって言ってたし、それから、Facebook 見ててももういろいろ。開きますっていうね。そうだね。私の働くお店も。お店も。月曜日から。愛子さん、月曜日からはい。新宿で働いてますけど、一応開く方向で進んでます。よかったね。やった。そっかそっか。よかった。前進だね。本当に先が見えなかったから、本当にちょっとね。暇だろうけど。もちろんそれはね。だけど、その中で。最初の一歩だね。ネガティブじゃなくて、ポジティブな一歩さあ、ついに踏み出すと。いいですね。なんでちょっとね、バイマショッピングセンターどうなってるかっていうのが。そういう、そうだね、お伝えできるし。もう許可書もいらないわけだから、僕はもうついに外での撮影もできることになるわけかな。だから外からの映像なんかも交えてこれからお送りしたいと思います。毎日、この携帯ですいません。僕もこれ家の中でしか撮れないんで、基本的には。そうだね。こんな映像ばっかり毎日お見せして、あれでしたけど、いろんなニュースを確かお伝えできるといいなと思って続けてきましたが、ビーチとかね。やっと外出れます。ビーチも明日から OK。そうだね、明日ビーチ。そうね。明日何日？何曜日？明日は水曜日だけど、でも、そうだね。混むだろうね。天気が良かったら。確かに。さあ、それからマルシェマルシェは、マルシェ情報。タッシのパペーテのね。タッシのパペーテのマルシェは、今掃除中ずっと閉まってたから、まず掃除をして、下のフルーツとかさ、パレオとかさ、売ってるところ、あそこの下の階だけ、来週月曜日からオープンって言ってた。ただ2階はまだ未定で。未定だ。少しずつ段階的にっていう感じみたい。ついにマルシェも。マルシェ私ね、大好き。よかった。そう。オッケー。マスクして。そうだね、マスクしてね。こういうね、カラフルなマスクは、タッシやみんなしてるから、多分日本だとちょっと目立っちゃうかな。そうだろうね。タッシだと全然普通ですからね。この辺はね。あとは、それから美容院も
もう開くね。美容院はもう一番忙しいんじゃないこれから。そうだね。もう僕ももう切りたくてしょうがないけど。私も私もね。ねすぐには予約取れないかもね。やっぱり美容院も。美容院も5割稼働率密集率は、まあ、半分にしてくださいと。そうだね。だから、ちょっと時間を長く営業したり、ずらしたりっていう風かな。そんな感じ。そんな感じかな。でね、あとホテルとかはちょっとまだね。まだちょっと。一番厳しいんじゃない？そうね。エアラインと完全にリンクしてるから、飛行機が飛ばなければホテルも開かないぐらいの勢い。あと離島も。だから、私たちはまだタヒ島にいるけど、他の島の人たちが厳しいよね。そうボラボラとかね。タヒチに住んでる日本人の方が見てくれてるかちょっとわかんないですけど、もしいたら、頑張ってください、本当。ね。踏ん張り時ですね。コロナに負けるな。本当そう。そんな感じかな。そんな感じですかね。まあ、ちょっとポジティブな話題がいっぱいでよかった。本当に。ね。感染者数は 58 から変わってないですね。でもだいぶ治ってきてる人っていう割合が増えてきて、まあ今ちょっとまだ体調がこの絶不調というか、良くない人っていうのが9人って言ってた。9人。それ以外はもう回復の方向に。だからまあ、本当にこっからどんどん減っていく方向で。全員回復してほしい。ね。本当に。それでタヒチね、跳ね返したって。頑張ってみんなで。ね。そういうちょっといいエグザンプルというかね、にしたいね。頑張りましょう。はい。ね。ということで、明日からちょっと少し。明日から僕らは街に出ます。昼間自由の身、気をつけるけど。じゃあ日本の皆さん、ゴールデンウィーク真っ最中。まだ真っ最中。皆さんも、いろいろと気をつけて、元気にお過ごしください。ご視聴ありがとうございまるる。もしよかったらチャンネル登録、よろしくお願いします。これからもいろんな話題をタヒチから、お伝えしたいと思います。よろしくお願いします。お願いします。それじゃあまたね。まるる。